心豊かな部屋、エビドウさんのご家族一家。このチャンネルの運営理念、エビドウさんの伝統を大切にしながら、新しい歌舞伎に挑戦する3人の活動を心温かい気持ちで応援いたします。奈良西大寺で2代目エビドウの描いた大型の絵馬が公開。歌舞伎俳優の市川海老蔵さんが13代目市川團十郎を襲名するのに合わせて、2代目市川海老蔵を描いた江戸時代の大型の絵馬が奈良市の西大寺で公開されています。10月25日から公開が始まった絵馬に描かれているのは、江戸時代中期に活躍した2代目市川海老蔵です。今から約270年前、公暦4年1754年、奈良の西大寺の愛染明王坐像が江戸で公開された際、2代目市川海老蔵が愛染明王そっくりの姿で中村座の舞台に登場し、評判を呼びました。その姿を描いた大型の絵馬が作られ、西大寺に奉納されました。普段は見ることができませんが、11代目市川海老蔵さんが13代目市川團十郎を襲名することを記念し、愛染明王坐像と同時に公開されることになったということです。大型の絵馬は11月15日まで公開されます。もし時間がある方は奈良まで足を運んでみてはいかがでしょうか。ご視聴いただきありがとうございます。ここまでご視聴いただき本当にありがとうございます。